あなたは知らず知らずのうちにネット犯罪に加担してはいませんか？遡ること2年前の2020年3月25日、舞台は韓国ソウル市。市内の警察署の正門で群衆の前に一人の青年が姿を現しました。止められなかった悪魔の生き方を止めていただき本当にありがとうございます。一切悪びれる様子もなく形式的に頭を下げたその青年は韓国史上最悪と言われた性犯罪 N 番部屋事件の犯人。青年は何十人もの女性の卑猥な動画を女性たちの同意もなく撮影、さらにネット上で公開し、サイト会員の会費で多額の収益を得ていました。動画の内容は泣きわめく女性に暴行を加えるものや、女性の体にナイフで奴隷と刻むものなど残酷なものばかり。当然要求を断る女性もいたんですが、犯人はこう言って脅していたんです。お前の恥ずかしい写真を家族に送ってやる。韓国史上最悪の性犯罪と言われた N 番部屋事件。なぜこの事件は史上最悪とまで言われるほど注目されたのか。この背景には多くの国民が無関係とは言い切れないネット社会の闇があったんです。おさす、最近一人カラオケにめちゃくちゃハマってるよ、ケンちゃんです。좀뭐사랑해요 야미야미과 땡스 사랑해요。大丈夫です大丈夫。こっちには大丈夫です。本日ご紹介するのは韓国史上最悪の性犯罪と言われた N 番部屋事件についてなんです。僕はこの事件を知った時にインターネットの匿名性っていうのがこうも人間を闇に陥れてしまうのかというね、インターネットの特性、そして人間、その2つについて本当に考えさせられる事件だなと思いましたね。いつの時代になってもそうなんだけどさ、ネット上のやり取りって顔が実際に見えないから、その怖さっていうのはいつまでもあるわよね。匿名だと人間って気が大きくなる人もいますよね。インターネット気軽にかけるいい面もあるんですけど、なんかこうネット弁慶みたいな人間がね、現れてしまうんでしょうね、これは。まずはこの事件を起こした男、たった一人の男がきっかけになり、韓国中を巻き込む大騒動に発展言いづらくないかになっていくんですけど、まずはその事件の全貌から見ていきたいと思います。博士と名乗る男。遡ることわずか2年ほど前の2020年3月16日、韓国ソウルが今回の舞台。この日、ソウル市の警察はネット上で博士と呼ばれていた男を逮捕しました。男は若い女性の卑猥な動画を同意もなく撮影、さらにネットで配信し、運営するサイトの会員から多額の金銭を受け取っていた容疑で逮捕されました。男の犯行は N 番部屋事件と呼ばれ、新型コロナウイルス蔓延の真っ只中にもかかわらず、韓国中の話題を独占。韓国最大級のニュースサイト、ネイトではサイト内のアクセスランキング15位までのうち6つを N 番部屋事件が占めたほど。そのニュースサイトのこと私知らないんだけど、どんぐらいすごいことなのそれ。日本で言えば Twitter のトレンドの半分を埋めるぐらい話題性があった。めちゃくちゃすごいじゃない。そうなんです。なんでそこまで話題になってしまったかというと、その男が引き起こした犯行内容のあまりの卑劣さだったんです。今日噛んじゃうわ。犯人の男は博士ルームと名付けた会員制のチャットルームを運営。もうなんか名前がなんか怖いっすよね。その中で若い女性の卑猥な動画を配信していました。そして何より動画内で女性たちに強要される行為があまりに過激だったため、多くの注目を集めることになったんです。サイト会員が動画を視聴する際の待機画面には一言こう表示されていたといいます。奴隷たちが待機中です。奴隷というのは動画に出演させられている女性たちのこと。犯人はサイト上で自身を博士と名乗り、支配者を気取って女性たちに命令を下していたんです。女性たちの体には漏れなくナイフを用いて奴隷の文字が痛々しく刻まれていました。配信される動画の内容は泣きわめく女性に暴行を加える、便器の水を飲ませる、虫の幼虫を体内に入れるといった想像したくもないようなものばかり。それらの映像を博士と名乗る男はこう称していました。作品と。何が作品よ本当に。クリエイター名乗んじゃないわよマジで。本当にふざけてますよね。その男の犯行内容っていうのは韓国国民の本当に反感を買っていくことになるんです。韓国ではこの事件以前に起こった違法撮影やネット犯罪において、その内容がいかに悪質でも厳罰に処せられる例はなかったというんです。そのため当初は博士と名乗る男も逮捕こそされたものの、身元が公開されることはないと考えられていました。しかしいくら法が許しても韓国国民がこの極悪な男を許すはずはありませんでした。博士と名乗る男が逮捕された翌日から韓国ではこの男に厳罰を求める署名活動が行われ、なんとわずか数日で500万人以上もの請願が集まったんです。こうして迎えた2020年3月25日、韓国のネット犯罪史上では初の犯人の身元公開が行われることになるんです。そりゃさ、女性にあんなひどいことしといて国民が怒らないわけないわよ。韓国はネット犯罪がちょっと甘く見られる節があったってこと。
まあネット系の犯罪っていうのはそれまで詐欺とかが多いっていうイメージがあって、殺人とか傷害とか物理的に何か影響が出るようなケースっていうのはこれからもないだろうと、そう考えられていたんです。さてこの後博士と名乗る男の正体が明かされることになるんです。博士の正体。2020年3月25日、ソウル市内の警察署の正門に拘束された状態の一人の青年が姿を現しました。青年の名前はチョ・ジュビン24歳。そう、この青年こそ博士ルームの管理人、博士と名乗る男でした。正門前に集まった群衆を見据えると静かに頭を下げたチョ。しかしチョが顔を上げた後に放った言葉はとても謝罪とは言い難い内容でした。止められなかった悪魔の生き方を止めていただいて本当にありがとうございます。わざわざ悪魔などという言葉を選び、自身が引き起こした犯罪を誇るかのようなその口ぶり。チョは内心ほくそ笑みながら自身が犯罪に手を染めた頃のことを振り返ります。2018年1月、インチョン広域市の警察署で警察署長と向き合う一人の青年がいました。あなたは市内で発覚した詐欺事件の捜査に積極的に協力され、事件解決に多大な貢献をされました。ここに深く感謝の意を表します。誇らしげな表情で感謝状を受け取ったのは、そう、チョ・ジュビンなんです。チョは大学卒業を控えたこの年、複数のオレオレ詐欺の検挙に協力し、警察から表彰を受けていました。今とやってること全然真逆じゃない？実はチョは成績も良くて、地元でも地域貢献をするなど模範的な学生だったんです。大学でも優等生だったチョは特に文章を書くことが好きで、大学新聞の編集長にも任命されていました。そしてここで驚かされるのが、チョが大学新聞に掲載していた記事の内容。この男が学生に向かって声高に主張していたのは、性暴力の撲滅。チョは警察の捜査協力をはじめ、あらゆる場面で犯罪撲滅に尽力する姿を見せていました。そんな正義感あふれる青年がなぜ犯罪者になり変わってしまったのか。実はこれには特別なきっかけがあったわけではありません。警察から感謝状を受け取った一件をチョは周囲に自慢げに言いふらしていました。さらに大学新聞発行の際は一人で勝手に内容を決めてしまうため、周囲の新聞部員から反感を買っていたというんです。めちゃくちゃやべえやつじゃん。こうした振る舞いから察するに、チョにとって犯罪撲滅活動は世のためというよりも自身の有能さを知らしめ、自尊心を満たすための道具だったと考えられるんです。そして迎えた2019年7月、チョはついに博士ルームの運営を開始します。何よ、真面目な学生だと思ったらただの目立ちたがり屋じゃない。まあ優秀だったんでしょうけど、人より優位に立ちたいっていう承認欲求、それが元に女性に対して卑劣な犯行に及ぶきっかけになってしまったのかもしれないです。さてこの後チョはいよいよ犯罪行為に手を染めてしまいます。博士ルームの運営開始にあたってチョが目をつけたのは、韓国で人気を誇るメッセージアプリテレグラム。アプリ内で交わされた内容は全て暗号化され、外部から覗くことは一切不可能。さらに一定時間でメッセージが消去されるように設定できるため、証拠が残りにくく、悪用された前例も少なくないアプリでした。チョはこのテレグラムを使い、閲覧を有料会員のみに限定することで警察に尻尾をつかませないサイト運営を目論んだんです。そして気になるのが、動画に出演する女性たちはどうやって集められたかということ。チョは SNS 上に次のような広告を掲載し、動画に出演する女性を募集していました。モデルのお仕事に興味はありませんか？オンラインで男性と会話するだけの簡単なアルバイトです。年頃の女の子は興味が湧きそうな言葉ばっかり並べたってほんと汚いわよ。ほんと許せないですよね。そして集まった女性たちを言いくるめるための手口もまた卑劣なものだったんです。通知音を聞いてスマホを手に取ったのはソウル市に住む女子中学生。スマホの画面には SNS 上で知り合い、ここ最近やり取りしている男からのメッセージが表示されていた。安心して、いきなり割のいい仕事をもらうのは無理かもしれないけど、君の夢が叶うように全力でサポートするよ。メッセージを見て少女はふっと頬を緩める。少女はかねてから芸能界に憧れがあったが、両親にはなかなかその夢を打ち明けられずにいた。そんな中で SNS でモデルの募集を見かけ、密かに連絡を取ってみたのだ。返事を送ってきた担当者は親身になって話を聞いてくれた。お父さんやお母さんに反対されそうなら無理に打ち明けなくても大丈夫。ゆくゆく君が立派にモデルの仕事をやっている姿を見せれば納得してくれるはずだよ。担当者とのやり取りはそれから1ヶ月近く続き、少女は自分が思い悩んでいることをこの男に洗いざらい打ち明けるようになっていった。この人に任せていれば安心だ。担当者の男と二人三脚でモデルの世界を歩んでいく。少女がそんな妄想にふけっていると、また男からのメッセージが届いた。少女はウキウキしながらスマホ画面を確認するが、その表情はすぐに凍りついてしまう。メッセージにはこう記されていた。それじゃあ手始めに服を脱いだ状態の写真を送ってくれるかな。モデルの仕事をするのにそんなの必要なの？少女はこの時初めて担当者の男を疑った。でもこの人が言うんだから変な話ではないはずだよね。せっかく夢に向かって動き出したのに諦めるなんて嫌だし。そうやって少女が葛藤していると、再度男からのメッセージが届いた。みんな最初は抵抗を感じるんだけど、本当に最初だけだから、これも仕事をもらうための大事なステップなんだからね。
やっぱりこの人は信じて大丈夫なはず。男の言葉に背中を押され、少女は意を決して写真を送ることにする。そこから男の要求は日増しにエスカレートしていった。何よこれ、本当にもう夢を追いかける女の子たちの心めちゃくちゃもてあそんでんじゃないの、本当に。信頼し始めた段階で性的欲求を満たすことをやっていくっていうのは卑劣極まりないんですけれども、実はこうしたもの、グルーミングと呼ばれるものなんです。というわけで本日のメトラキーワード、グルーミングについて。グルーミングとは思春期の若者の心を巧みにつかみ、性的な要求を断りにくい状態にする犯罪手法。十分にやり取りを繰り返し、信頼関係を築いた上で犯行に及ぶため、この人が言うのだから大丈夫と狙われた若者が犯行に気づきにくいのが特徴なんです。近年日本でも特に問題となっているのが SNS を介して知り合った相手に行うオンライングルーミング。SNS で愚痴などをつぶやいている若者に気遣うふりをして近づき、頃合いを見計らって性的な要求をするケースが急増しているんです。チョがやってたのも本当に典型的なオンライングルーミングね。そうなんです。思春期の人たちっていうのは寂しさを埋めるために SNS を利用している方も多くいて、寂しいがゆえに嫌われたくないって思っちゃったんですよ。嫌われたら離れていっちゃうから。そんな心理の子たちに要求を断れない子も出てきてしまったっていうのが今回の事件につながったんですよね。チョはこのような手口で若い女性に近づき、頃合いを見て撮影班を送り込んで卑猥な動画を撮影していました。当然いざ撮影となると拒絶する女性もいるんですが、その度にチョはこう言って脅していました。どうしても従わないというならお前の恥ずかしい写真を家族に送ってやる。チョはプロフィールや契約書作成のためと偽り、女性たちからあらかじめセクシーな写真と連絡先を入手していました。被害者にはそうした写真を撮って応募したことを両親に知られたくない若者が多く、これがチョにとっては格好の脅迫材料だったんです。こうした手法で無理やり動画に出演させられていた被害者は分かっている範囲だけでも74人にも上るというんです。思春期の若い子たちの弱みにとことんつけ込んでるわよ、こいつ。本当卑劣ですよね。ネット犯罪でこのもう聞いたことがないレベルで驚きのものなんですけれど、実はチョの犯行も卑劣なんですけど、配信している動画を見ていた会員の人たち、そのこと自体が問題視されるようにもなっていたんです。博士ルームでは会員登録前のお試しとして、まず無料でサンプル動画が閲覧できるようになっていました。そしてサンプル動画の閲覧が終わると、もっと刺激的な内容をという画面が表示され、有料会員への誘導が行われるんです。有料会員の会費は閲覧できる動画の内容や会員の権限に合わせて約2万円から15万円まで。情報漏洩を防ぐため、会員契約の際には身元の審査が徹底されていました。ここまで見ると、動画を閲覧するための会員条件としてはかなりハードルが高い印象を受けます。それにもかかわらず、博士ルームの有料会員数はなんと約1万5000人もいたんです。会費による収益は数千万円は下らなかったといいます。韓国の日刊新聞、国民日報の記者は博士ルームの潜入取材を行った際、会員たちの様子をこのように話していました。なんといっても気持ち悪いのは、会員の中に誰一人として罪悪感を覚えている人がいなかったことです。若い女性に暴行を加えるような内容の動画をみんなためらいもなしに見ているんですよ。そう、N 番部屋事件は犯人たちの卑劣さだけではなく、バレなければいいとネット犯罪に加担する国民が多数存在していることを露呈させた事件でもあったんです。最初に話してたネットの裏の怖さっていうのはこういうことだったの。人って裏で何を考えてるか分かったもんじゃねえなっていう、そういう事件ですよね。チョは IP アドレスから身元が特定されるのを避けるため、会員との連絡にはネットカフェなど外部のパソコンを利用していました。そのため捜査は困難を極めたんですが、会費として受け取っていた仮想通貨の換金に実名を使う必要があり、最終的にはそこから身元が特定されたといいます。こうして迎えた2020年3月16日、チョとその部下を合わせた8名が逮捕されることとなりました。ただ N 番部屋事件はまだ一見落着とはいきません。メトラの皆さんはここまで見ていて不思議に思わなかったでしょうか。チョが運営していたのは博士ルームなのに、なぜこの事件 N 番部屋事件と呼ばれているのかと。そう、この事件にはチョ以外にも知られざる黒幕が存在していたんです。チョの犯行だけでもかなり凶悪なのに、N 番部屋事件の N に何か意味があるとかってこと？実はこのチョっていうのは事件の全体の中の一部にしか過ぎない男だったんです。すべての元凶。2019年8月、韓国テグ市にて自宅の薄暗い部屋の中でパソコンと向き合う男がいた。これで管理権限は全部渡した。俺はバレないようにとんずらするから、あとは好きにやってくれ。なんだよ、余裕だな。お前はこの業界じゃすっかり有名人だ。もし逮捕者でも出れば一番に捜査の手が回るぞ。送られてきたメッセージを見てにやりとほくそ笑む男。俺は絶対に捕まらない。データを消去してスマホを捨てれば全て終わりさ。そう、打ち込まれたメッセージ画面にはこの男が名乗っているハンドルネームも表示されていた。ガッカ。その名は神を意味していた。そしてこの日、男が管理権限を引き渡したサイトの名前は N 番部屋。
事件の総称になってるやつじゃないのよ。そうなんです。N 番部屋事件の元凶っていうのはこのガッカと名乗る人物だったんです。2019年2月、ガッカはチャットアプリテレグラムを利用したサイト N 番部屋を開設。N 番とは例の番号のような意味で、複数のチャットルームにそれぞれ番号が割り振られていることにちなんだものでした。ガッカはこの N 番部屋で女性たちへの性的暴行の様子を配信し、多額の収益を上げていました。N 番部屋で女性たちに強要される性的暴行の数々は死者が出てもおかしくないと表されるほど、凄惨な仕打ちに苦しむ女性を前にしてガッカはこう言い放ちます。これは君たち奴隷が1年我慢し続けられれば解放されるゲームだよ。奴隷？博士ルームと全く同じじゃないの？そうなんです。そもそも N 番部屋で行われていた手口を模倣したのが博士ルームなんです。N 番部屋が登場すると間もなくして、ネット上には博士ルームをはじめその犯行手口を真似したチャットルームが乱立していきました。分かっている範囲だけでも100件近い類似サイトが存在していたというんです。そしてそれらのサイトを合計すると、動画を見ていた有料会員の数は26万人以上。なんと韓国国民の100人に1人が N 番部屋をはじめとするサイトの動画を見ていたというんです。博士ルームのチョ・ジュビンが逮捕された2020年3月以降、こうした有料会員にも捜査の手は及び、最終的に430人もの会員が検挙される騒ぎになりました。中には動画を見ていたことを知られたくないあまりに自殺を選んだ会員も。このように事件が国民を巻き込む大騒動に発展していくさなか、ガッカは N 番部屋の管理権限を引き渡し、一人その消息を絶っていたんです。こんなやつ絶対見逃しちゃダメでしょ。そうなんです。警察もこんなやつを見逃すほど甘くはないんです。結局ガッカは警察の懸命の捜査の結果、2020年5月9日に逮捕されることになりました。警察はその他のネット犯罪の捜査を一時中断してでもこの男の逮捕に奔走したんです。ガッカの正体はムン・ヒョンウクという24歳の青年。講義室で一人ポツンと授業を受けているような特に目立つところもない大学生でした。博士ルームのチョに続き、一見すれば至って真面目に見える青年だったんです。その後の裁判の結果、博士ルームのチョには懲役42年、N 番部屋のムンには懲役34年の刑がそれぞれ言い渡されます。こうして N 番部屋事件は韓国のネット犯罪史上最も重い判決が下される結果となり、幕を閉じたんです。犯人がごく普通の青年だったことや、多くの国民が隠れて動画を閲覧していたことを含め、N 番部屋事件はネット犯罪の闇の深さを象徴する事件となりました。インターネットの匿名性は時に人を犯罪者に変えてしまう諸刃の剣なのかもしれません。